イオラさん、ついてきてくれますか？しょうがないわね。どうでもいい。私は一人でもやっていける。今も昔も。なのにどうしてこんなに心がざわつく。私は一体何のためにこの島へ来たんだ。私についてくる。そんな用事があるなら言え、ないならどこかへ行け。宴会はどうするのだ。約束したのだ、一緒に宴会するって。そんな状況ではないことくらい少し考えればわかるだろう。でもピーちゃんと宴会をするためにご飯まで抜いてきたのだ。腹が減ったのなら特上のうな重でも食べればいいだろう。グッ、やっぱりピーちゃんはバイオちゃんと組んだことを怒ってるのだ。怒ってなどいない。どうでもいい。じゃあ一緒に宴会するのだ。宴会はしないと言っただろう。お腹空いたのだ。泣くな、鬱陶しい。本当に殺すぞ。殺される前に一つだけお願いがあるのだ。お願い聞いてくれたらもう何も言わないのだ。さっさと言え。私は何でもない。え？本当にどうかしている。自分の気持ちを人に話そうと思うだなんて。ももちゃん、どこにもいないな。家にも帰ってないみたいだし、マナちゃんとも連絡つかないし。本当にどこへ行っちゃったんだろう。早く戻ってこないと大変なことになっちゃうよ。もしかしたら行き違いになってるのかな。一度戻ってみよう。約束は守れよ。かたじけのうござる、かたじけのうござる。地獄にホットケーキとはこのことなのだ。意味がわからん。地獄にホッケとも言うのだ。そこに大根おろしがあるともうベターだと思うわけでしょ。しゃべるか食べるかどちらかにしろ、
飯の代わりに埃が入るぞ。でも食べる方に集中させていただきますなのだ。お願いだなんて言うから何かと思えば結局食べ物のことじゃないか。あ、見つけた。なんで二人でのんびりご飯なんて食べてるの？別にのんびりしてないし、これには紆余曲折があってだな。とにかく見つかってよかった。こいつに用事か。できれば引き取ってほしいんだが。ご飯を食べさせてくれるならどっちでもいいけど。まあいいや、とにかくいただきますなのだ。私が探してたのはももちゃんの方だよ。私に用事？そうだよ、大変なんだよ。言わなくていい。どうせまたくだらないことだろう。どうでもいいかはせめて聞いてから判断してよ。私の前でわめくな。くそ、頭に響く。ももちゃん、どうしたの？うるさい。黙らなければ殺すぞ。そこまで。食堂内での戦闘はご法度と伝えたはずよ。理事長先生、次から次へと鬱陶しい。リンカさんと同じ要件よ。神楽坂と同じよう。どうして理事長が？ももさん、あなた定期船のパートナーの申請をしていないわね。ああ。あれ、ももちゃんはマナちゃんと組むんじゃないの？稲川か。あいつとは組まない。もう組めない。どうして？稲川自身が決めたことだ。私が口出しすることじゃない。じゃあももちゃんは誰と組んで定期戦に出るの？誰でもいい。私は一人でも戦う。でも他のほとんどの5期生ももうパートナーを決めちゃったみたいだけど。何？パートナーがいない場合定期戦には出られないわよ。一人では参加できないのか？当たり前でしょ。 V ウイルスの治療のための定期戦なんだし。定期戦に参加できなければどうなるんだ？陸にでの治療に不適合ということで他の島に移ってもらうことになるわ。それは困る。私はここへ戦いに来たんだ。戦って強くなるために。それが戦いでもお金儲けでも治療にさえ貢献すれば構いません。 V ウイルスの治療に貢献すること、それが陸にいられるただ一つの条件なの。他の誰かと組みバルキリーとして戦うこと、それが定期戦への最低限の参加条件です。パートナーがいなければ戦うことも許されないのか？そういうことね。あなたには期待していたんだけど。期待？何をだ？申請の締め切りは本日中です。確かに伝えたわよ、クズリュウももさん。おい、待て。一人では参加できないなんて私は聞いてないぞ。それはももちゃんがホームルームに出ないから。
自業自得なのは認める。だがどうすればいい？戦いなら誰にも負けない自信がある。だが戦いに参加できないのは困る。私は戦うことしか知らないんだ。私はもうランカちゃんとパートナー申請しちゃったし。パー！ごちそうさまでした。いやー、満腹満腹。ちょっと黙っていろ。こっちは大事な話をしているんだ。いただきますとごちそうさまはとてもとても大事なのだ。うんうん、満腹丸ちゃんの言う通りだね。神楽坂、お前まで乗っかるな。話がややこしくなるだろう。大事な話って何なのだ？定期戦に出るためのももちゃんのパートナーが見つからなくて困ってるの。おい、こいつに話してもどうしようもないだろう。別に困ることないのだ。なんだと？お前、人事だと思って適当なこと。満腹丸ちゃんと組めば？何？ピーちゃんと満腹丸ちゃんで定期戦に出ればいいのだ。満腹丸ちゃん、まだパートナー申請してないの？毎回満腹丸ちゃんと組みたいって人がいっぱい来るからまだ決めてなかったのだ。ギリギリまで待てば待つほど今週のご飯の量が増えますし。ふひひ。お前案外腹黒いな。ご飯のためなら何でもします。生物としての当然の論理なのだ。確かに正しいかもしれないが。でもなのだ。今回は全ての申し込みを蹴ってピーちゃんと組みます。組む？満腹丸と私が？そんな嫌そうな顔しなくても。ももちゃん、満腹丸ちゃんと組めば少なくとも定期戦には出られるよ。でも満腹丸だぞ。戦いになれば誰がパートナーでも勝つ自信はあるんでしょ？もちろんだ。だったら満腹丸ちゃんの申し出を受けようよ。ねえねえ、組もうよ。分かった分かった、満腹丸、お前と組んでやる。やった、決まりなのだ。よかった、これで一安心だね。それじゃあ今すぐパートナー申請を済ませに行こう。ああ、ほらピーちゃん、一緒に行くのだ。礼は言わないからな。結構歩くんだな。食後の腹ごなしにはちょうどいいのだ。パートナー申請が済んだらまた食べられるね。ところでパートナー申請ってどこへ届け出ればいいの？なんだと？知らないのか？神楽坂はパートナー申請を済ませたんじゃなかったのか？私はホームルームの時間に提出したよ。
じゃあ私たちはどこへ向かって歩いているんだ。私はももちゃんが知ってると思って、ピーちゃんが知ってると思って、私が知るわけないだろ。逆ギレなのだ。この辺りにいる誰かに聞いてみようか。行き当たりばったりだな。せめて私たちが今いるこの場所がどこかくらいは把握しておかないと。ちょっといいですか？私たち迷子になってしまって、ここがどこか教えてもらえませんか？またあなたなの？学習能力がないのかしら？リンクさん。お、マナちゃん、バイオラちゃん、よかった、知ってる人に会えて。少しも良くないわ。私の気分も、あなたたちのおつむもね。気分が悪いのはお互い様だ。次の定期戦では真っ先に叩き潰してやる。モモさん、新しいパートナーを見つけたんですか？はいはい、ピーちゃんのパートナーの満腹丸ちゃんです。へえ、あなたたちパートナーを組んだんだ。そうですか、よかった。で、その即席コンビで私をどうするって？叩き潰すとか聞こえたけど、気のせいよね。今ここで叩き潰してやろうか。前回あれだけ叩きのめされて、よくそんな口が聞けるものね。モモさん、いくらなんでも認識が甘すぎます。もし定期戦でバイオラさんと戦うようなことがあれば、全力で逃げてください。なんなら棄権してもいい。勝ち目のない相手に挑んで怪我をするよりずっとマシです。お説教はたくさんだ。稲川、お前に戦いの何がわかる？わかっていないのはモモさんの方です。アメーバと同レベルの単細胞に口で言っても理解しないわよ、マナ。私はできればモモさんや他のみんなにも生き残ってほしいんです。ならばマナ、あなたが教えてあげなさいな。バルキリードライブの何たるかを。わかりました。バイオちゃんがリブレーターをするんじゃないのだ？私があなたたちに勝ったところで、当たり前すぎて何の教訓にもならないでしょう。いいのか？稲川の実力は昨日まで組んでいた私が一番よく知っている。そうですね、戦い以外に取り柄のないモモさんが私に負けるわけにもいかないでしょうね。御託は必要ない、かかってこい。言葉で伝わらないのなら致し方ありませんね。バイオラさん、よろしくお願いします。ええ、よろしく。足手まといにはなりません。準備はいい？ピーちゃん、腹ペコだよ。先が思いやられる。ここまで来たら腹をくくるしかないのだ。稲川、お前の言う現実とやらを教えてもらおうじゃないか。
無駄。そこ。進撃。その手で。やめます。無駄。無駄。その手で。その程度。これはどう？無駄。これはどう？無駄。その程度。進撃。その程度。その程度。進撃切る。勇気になるなよ。その手でドラゴン満腹まで。ここだな。終わり邪魔だ。邪魔だ。よく割れるか。終わりくらえ。倒れろ。邪魔だ。邪魔だ。その手ドライブ。ダイヤさん、行けます。しょうがないな。心のどこかでモモさんは強いと信じていました。あなたを裏切った私を打ちのめしてくれることを期待していました。これはこれはド M 宣言なのだ。そうではなくてですね。どうして負けた。稲川相手に私が遅れを取るなど。所詮はその程度だったのよ。私は何もしてないわ。ただマナの戦い方に合わせただけ。彼女が思うまま戦えるように手を添えただけよ。それだけでここまで差が出るわけ。理解できたかしら。バルキリーはパートナーとなる相手がいてこそ戦える。いいえ、
戦いそのものだって敵という誰かがいて成立するんです。でもモモさん、あなたは誰も見ようとしない、誰の声も聞こうとしなかった。私があなたを見限ったのは、あなたが私を見てくれなかったから。あなたは誰と戦っているの？モモさんと満腹丸さんのパートナー申請は副筆頭である私が責任を持って登録しておきます。もし定期戦で私たちとまた戦うようなことがあれば、見逃してあげますから逃げてくださいね。稲川、貴様。はい、そこまで。笑えもしない茶番だわ。ただこれはマナがあなたに向けた精一杯の優しさだということを忘れないことね。番狂わせは起きないわ、あなたが変わらない限り。行くわよマナ。はい。ももちゃん大丈夫？空っぽだ。何も残っていない。ここも私の居場所ではなかったのかもしれない。ここも？そうだ、ここもだ。稲川の言う通りだ。私は誰と戦っていたんだろう。私は、うにゃー、まだぐるぐるしているのだ。ピーちゃん、武器の扱いがひどいのだ。せっかく食べたご飯を全部撒き散らすところだったのだ。うえっ、おい、ここで吐くな。そんなもったいないことはしないのだ。一度口に入れたものは意地でも消化しなければ。ぐぐぐぐ。すまなかった満腹丸。あれ、戦っている最中私はお前のことを考えもしなかった。次は優しくお願いするのだ。次だって？お前何とも思わないのか？これだけ叩きのめされて悔しいとか、自分の弱さに絶望したとか。満腹丸ちゃんにはよくわかりませんな。勝つとか負けるとかどうでもよくない？ではお前は何のために戦うんだ？ご飯を食べるためですけども。お前に聞いた私がバカだった。バカとは失礼な。腹が減っては戦はできぬと言ったのはナポレオンでしたか。満腹丸ちゃんの博識ぶり。何が言いたい？つまり戦ったらお腹が減ったのでご飯を食べませんかということなのだ。いいだろう、腹いっぱい好きなだけ食わせてやる。本当なのだ？やったー。どうせこの島で使えるポイントなど出ていく私には必要ないものだからな。ももちゃん、結論を急ぐのはやめようよ。追い出されるのは定期戦の後だって構わないんだし。それはそうだが、
神楽坂、お前時々ひどいことをしれっと言うよな。とにかくご飯を食べながらこれからどうするか考えようよ。わかった。バルキリードライブ。好きなだけ頼め。じゃあメニューのここからここまで全部くださいなのだ。そんなに食べるの？お腹壊しちゃうよ。逆に食べない理由が思いつかないのだ。ピーちゃんが好きなだけ食べていいって言ってるのに。うん、それはそうだけど大丈夫？ももちゃん。構わない、どうせ私には使い道がない。では遠慮なく、いただきまーすなのだ。いたいた、お姉ちゃんクズリュウを連れ戻したんだ。ランカちゃんお疲れ様。でどんな状況なの？クズリュウのパートナーは決まった？私のパートナーならそこにいる。うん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 、うん、おいしいのだ。この瞬間のために生きてるって感じですな。あ、そんじゃ今度はメニューの2段目を全部言ってみるのだ。クズリュウと満腹丸が組むの？他にいなかったんだから仕方がないだろう。満腹丸と定期戦に出るのか、どうなるのかな、全然予想できないけど。それももうどうでもいい。え？どういうこと？私がいない間に何があったわけ？それがね、バイオラに続いて稲川にまでコテンパンにされたわけか。それはクズリュウじゃなくてもちょっと自信なくすかも。でもマナちゃんすごく強かったのよ。そう言われると興味が湧くな。拳を交えてみたくなってきた。定期戦ではせいぜい気をつけることだな。稲川は見逃してやるから逃げろと言った。うは、マジでそんなこと言われたの？えげつないな稲川のやつ。それでクズリュウはしょんぼりして島から逃げ出そうって？らしくないな。何とでも言え。戦場はどこにでもあるんだ、世界中の至るところに。じゃあここだっていいじゃない。クズリュウの言う戦場ってのは気分で選ぶものなわけ？ふざけるなよ神楽坂ランカ。お前に私の何がわかるんだ。私は生まれてからずっと戦場で、またつつが。ももちゃん、ランカちゃん、ももちゃんを煽るのはやめなさい。今はどうやって定期戦を乗り切るかって話でしょ。ももちゃんだけの問題じゃないんだよ。私たちだって状況は同じなんだから。同じじゃないでしょう。私はパートナーを信頼してるもの。
お姉ちゃんのためならバイオラだろうが月影だろうがぶっ飛ばしてやる。それにいくら対策を考えたって、肝心のクズ竜がどうでもいいなんて言ってるんじゃ意味ないんじゃない？どうしたらいいのかな。どうしたの？おかわりしようと思ったらピーちゃんのポイントがなくなってしまったのだ。もう使い果たしたのか。普段は食べられないようなおセレブな料理を注文したらあっという間にぐひゅん。満腹丸ちゃんももうポイントは残ってないのだ。どうしよう。どうしようったってどうしようもないよ。私たちもあんまりポイント残ってないんだよね。かくなる上はどう。リンちゃんを食べさせてもらうのだ。ハフハフハフ。いや、満腹丸ちゃん、そこはちょっと、ダメだってば。お姉ちゃんを離せ。ニューニューニュー、かじらせろとは言わないのだ。舐めるだけ、ちょっと舐めるだけだから。くすぐったい。ペロペロさせてください。ペロペロさせてください。おい、これはいいのか。ちょっとハレンチじゃないか。そんなところまで。離れろ、この変態まで。お肉を揉めば揉むほど VR ウイルスに対する耐性が増すと聞きました。そうなのか。私が求めていた戦いとはもしかしてああいう。デタラメに決まってるでしょ。騙されんなっつの。私だってそんな羨ましいことしたことないのに。いい加減にしろ。キュー。あー、怖かったよ。満腹丸ちゃん、目が本気なんだもの。私の目の黒いうちはお姉ちゃんに指一本触れさせないんだから。じゃあじゃあ、もうペロペロしないからお願いがあるのだ。お願い？どんな？満腹丸ちゃんと戦うのだ。え、実戦訓練ってこと？なんでそんなことしたいの？余計お腹が減るんじゃない？つべこべ言わずに戦うのだ。それとも負けるのが怖いのだ。お、いっちょ前に煽るじゃんか。受けて立つよ。私たちが戦うことは治療にもなるんだし。私もペロペロされないなら実践訓練してもいいけど。ピーちゃんも構わないのだ。ああ、好きにしろ。ではレッツバトル。何をしている？
こぼれた恨み。よいしょ。
視野ポコポコ、よいしょ。お姉ちゃんと一緒なら絶対に負けない。来た来た、なんかすごい気迫だけど、いつものまんぷく丸ちゃんとはちょっと様子が違うみたい。気をつけてランカちゃん。面白そうじゃない。行くぞ。Yeah!
でしょ。満腹丸ってこんなに強かったんだ。完全に飲まれてたね、私たち。さーて、今ので何ポイント貯まったかな。えっちゃーん、毎度エッジ小屋だよ。今ので貯まったポイントを全部食べ物に変えてほしいのだ。食事の方は拠点に用意しておけばいいかな。それでいいのだ。あやい、毎度あり。さあ戻ってご飯の続きなのだ。満腹丸、一つ聞かせてくれないか。何なのだ。神楽坂と戦いたいと言い出したのはポイントを貯めてご飯を食べるためだったのか。そうですけど、何か。それだけのために戦ったの。でもそういうのってありなのかな。バルキリーが2組いたら無限にポイントが稼げることにならない。おお、そうか、お姉ちゃん頭いいね。厳密に言うとアウトなんだけどね。おお、理事長先生、戦ってポイントを稼ぐのはダメなのだ。リンカさんが言ったみたいに不正が可能になっちゃうでしょ。不正なんてしてないのだ。満腹丸ちゃんはご飯のために全力で戦ったのだ。そうね、戦闘データからもあなたたちが本気で戦ったことは疑いようがないわ。じゃあそのポイントは正規のものよ。好きなように使いなさい。マモさん、この後のご飯をじっくり味わいなさい。何が言いたい。そしてマナさんや満腹丸さんがどういう思いでドライブしたかよく考えてみて。戦乙女は胸に秘めた思いを武器にして戦うのよ。胸に秘めた思い。それじゃあね。なお満腹丸、お前はどんな思いを秘めているんだ。満腹丸ちゃんはこの島が大好きなのだ。なぜなら戦って美味しいご飯を食べられるから。それだけ。それだけ。そうか、それだけか。ん？ピーちゃん笑った？笑うしかないだろ。何のために戦うか悩んでいた自分がバカらしくなった。よくわかりませんが、ピーちゃんが楽しそうで何よりなのだ。おかげで少し気が楽になった。私がどこから来たのか、何のために戦うのかなんてどうでもいいのかもしれない。どこにいても私は戦うことしかできないんだしな。だったらいっそのこと宴会のためのポイントでも貯めてみようか。え、何それ、どういう路線変更なわけ。冗談だ、真に受けるな。なんだ冗談か、本気にしちゃったってお姉ちゃん大変だよ大変、クズリュウが冗談言った。いいんじゃない、桃
ももちゃんが冗談くらい言っても。だって全然面白くなかったし。センスがないな、神楽坂蘭花。死にたいのか。やだな、それも冗談でしょ。いいや、本気だ。うわ、危な。お姉ちゃん、クズリュウに何とか言ってやってよ。さあ、早く戻ってみんなでご飯を食べるのだ。